皆さんこんにちは、リュウです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回の一魚一投の獲物は日本の秋の味覚と言っても過言ではないサンマを食していきたいと思います。近年は値段も上がり高級魚になりつつありますが、秋になると不思議と一度は食べたくなる魚ではないでしょうか。それでは早速やってみましょう。はい、それではまずね、サンマの頭と内臓の方ね、取っていきましょう。で、サンマは一見鱗がない魚のように見られてるんですが、実はですね、細かい鱗の方がありますので、包丁でね、このような感じで削ぎ落とすぐらいの形でね、大丈夫ですので、この工程は必ずやってください。両側ですね、この程度で大丈夫です。次にこちらのサンマね、頭の方を落としていきます。いつも言うように、こちら胸びれの横、こちらでね、頭の方を落とします。次にこちらね、お腹の方割っていきます。こちらね、お尻の付け根から頭にかけて、こちらにね、包丁を入れていきます。で、こちらでね、包丁を使ってこのような感じで内臓を取ると綺麗に取り出すことができます。あとはこちらね、一回血合いがありますので、こちらの中をね、水洗いしていきましょう。はい、それでは次にね、サンマのもう一つの頭の取り方ね、やっていきたいと思います。次に上から胸びれの横のあたりですね、上から包丁を中骨を切るまで入れていきます。今こういう形で中骨が切れております。包丁の刃側を使って頭を押さえます。そのままこちらこのような感じで胴体を引っ張ると内臓が頭につながって取ることができます。こういう感じですね、頭と内臓がつながっている状態になりますね。はい、次に3つ目の頭の落とす方法やっていきたいと思います。これは一番簡単な方法です。先ほど同じ工程でお尻の穴から頭にかけて包丁を全部入れるのではなく、実はここの付け根で内臓がつながっておりますので、ここだけ簡単に包丁これだけ入れちゃいます。あとは入れません。その次にサンマを立てて上から中骨を切るとこまで入れます。ここまでしか切れてないんですね、首が切れた状態です。この状態で胴体を引っ張って、ここからこのような感じで、ね、胴体をスライドさせていきます。そうすると内臓が頭についた状態で取ることができます。ただこちらの方法はですね、こちらの中の血合いですね、これを取るときに非常に苦労しますので、サンマの甘露煮なんかをね、作る方はこのような方法でやられてもいいと思いますけれども、極力2番目にやったお腹を割ってから頭を取る方法をおすすめしております。皆さんも好きな方法で頭を取ってみてください。頭と内臓の方取り終わりましたので、次は3枚に下ろしていきましょう。サンマを3枚に下ろすときはですね、今まで通り腹、正々、腹の下ろし方はしないで大名下ろしで下ろしていきます。まずやってみます。中骨に沿って包丁を入れて、次にサンマをひっくり返して尻尾側から包丁を入れていきます。それではもう一度やってみましょう。サンマを下ろす時のコツというのは、包丁全体を使って下ろすのが一つのコツになります。長い包丁の場合は根元から刃先まで刃がついてますので、1回で引き切る感じで、ギコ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 しないで1回で引き切る感じで大名下ろしをやってみてください。慣れない方は元刃から包丁の元刃の方から極力包丁を入れて1回で中骨の上を引き切る、
最終的にはここら辺ですね、包丁の刃先まで行くことになります。ひっくり返して尻尾側から包丁を入れるときも一緒です。元刃から包丁を入れて1回で引き切る。このような形でおろすと綺麗な三枚おろしを作ることができます。それでは次にね、腹骨の方を取っていきましょう。サンマの腹骨の取り方は2種類ご紹介したいと思います。まずは1種類目ですね。こちらは他の魚と同じように腹骨に沿って包丁を入れて腹骨をすくい上げるように取っていきます。このような感じですね。でここで切ります。じゃあもう一度反対側をやってみます。腹骨に沿って包丁を入れて腹骨をすくい上げるように、こういう感じですね。ここを切っていきます。次にね、よくプロの方がやる早いやり方ね、紹介したいと思います。こちらのサンマおろし身をね、下側にして、上から見るとこちらに腹骨がついてます。この腹骨の端あたりね、この辺からお尻から頭にかけて皮目だけ包丁を入れます。このような状態ですね。下の腹骨は切れてないです。皮目だけが切れてます。ここに包丁を当てて下から引っ張っていきます。そうするとこのような形になりますね。腹骨はこちら側に全部つきます。身側にはもう骨は一切ついてない状態になります。もう一度やってみましょう。こちらをひっくり返してお尻あたりから頭にかけて、こちらですね、お尻あたりから頭にかけて包丁を入れます。このような感じですね。で包丁で押さえて身を引っ張るとこのような感じで骨が取れていきます。身側のこちらにはこの腹骨はもう一切ついてない形になります。こちらが一番早くて見た目も綺麗な方法になります。腹骨の方を取り終わりましたので、次に血合い骨を抜いて皮の方を引いていきましょう。まずはね、他の魚と同様にね、こちらの真ん中、背節と腹節を分ける間ね、こちらにね、血合い骨ついてますんでね、気になる方は取ってください。もしね、小骨平気な方、イワシなんか全然取らなくて平気だよなんていう方はね、取らなくて大丈夫だと思います。私はちなみに食べるときは取らないで食べちゃいます。お子さんなんかがね、いる家庭はね、しっかりと取ってあげてくださいね。結構簡単にすぐ取れますのでやってみてください。はい、骨の方を抜け終わりましたので、次に皮の方を引いていきましょう。皮引きもね、2種類ご紹介したいと思います。サンマの皮を引く場合は包丁の峰で引くと失敗せずに引くことができます。こちらの身と皮の間、ここですね、身と皮の間のね、皮をこうやってつまむんで、ここの間に包丁を入れる形になります。やってみます。指一本でつまんで皮を押さえても大丈夫です。人差し指で皮をつまんで、包丁の峰ですね、包丁の峰で皮の上をこのような形で滑らしていきます。でこういう形になりますね。次にご紹介する引き方は、まず包丁の刃側で尻尾の後ろ側ですね、だいたいここら辺、身は切って皮は切らない、身は切って皮は切りません。
ここに切れ込みだけを入れて包丁をひっくり返す、もしくは慣れてる方はね、このまま刃側で引いちゃっても大丈夫です。慣れてない方は包丁をひっくり返して包丁の峰を使ってねやっていきましょう。ちょっと尻尾の方ね、汚くなっちゃいましたけど、こういう形でね、皮を引くことができます。まあ2種類ありますんでね、好きな方法でやってみてください。はい、それではね、お刺身の方を作っていきましょう。まずね、今日つま代わり、またいつものね、今日は大根サラダ、これを使ってね、やっていきたいと思います。飾り付けにはね、このような大葉だったり、レモンだったりで、先ほど作ったこういう感じでね、きゅうりの飾り付けなんかをね、作ってやっていきましょう。それではまず大根サラダからね、作っていきます。じゃあ、サンマの方切っていきます。次にね、先ほど姿おろしにしといたね、こちらのサンマ、こちら使っていきましょう。ちょっとね、寂しいんで、こちらにね、南天の葉っぱ入れてみます。こんな感じかな。で、このサンマの中にね、ちょっとこういう感じで大根サラダ詰めていっちゃいますね。で、おし、大葉です。この筒切り状にしたサンマをね、このように5個ぐらい並べていきます。で、今度はこれを真ん中で2つに切り離します。これをこっち側はこっちにね倒して、こっち側はこっちに倒すと。で、こちらの2つをね合わせると、これがこの葉作りという形になりますね。ちょっと崩れちゃったけど、こういうイメージですね。ちょっと包丁がね、刃が薄いんで、こちら違う包丁でね、抜けていきます。よいしょ、こういう感じで作れます。これでね、今んとこ1匹分です。あともう一つね、作っていきましょう。一応3種の食べ比べっていうイメージなのかな。で、作っていきましょうね。
次はせっかく脂の乗ってるサンマなんで、こちらのサンマをね、今度はね2匹ぐらい軽く表面ね炙って脂出していきましょう。でこういう炙ったねサンマっていうのはね大きめに切ってあげてください。ぶつ切りで大丈夫です。あとはねこちらをね持っていきましょう。今は一応ね、こういう感じで仕上がっております。じゃあこちらのね、サンマの盛り合わせにね、今度は飾り付けの方していきましょう。が、最初に作っておいたキュウ、こちらね、レモンちょっとね添えていきましょうね。こちらで完成になります。旬のサンマのお刺身の盛り合わせになります。